皆さんこんにちは。本日は黒澤明が推奨する生活態度3つのエッセンスということでお話をしたいと思っております。黒澤明、まあ、この人をね、知らない日本人はいないんじゃないかな、まあ、名前ぐらいは知っている人がほとんどという形にはなるんではないかなと思います。まあ、日本が世界に誇る、まあ、大映画監督という存在ですね。まあ、有名な作品で言えばですね、7人の侍とか用心棒というものが、まあ、挙げられるんじゃないかなと思いますね。まあ、この映画はですね、2つとも三船敏郎という、まあ、男臭いね、俳優さんが演じているというところもありましてですね、まあ、黒澤明本人もかなりね、身長が高くてね、大柄ということでね、まあ、三船敏郎のような男臭い人なのかなというふうに思っておりました。しかしね、最近ですね、まあ、ネット上でですね、対談番組みたいなものがありまして、まあ、ビートたけしと北野武監督とですね、黒澤明ということで、対談がありまして、これを見ているうちにね、ちょっと印象が変わった部分もありまして、非常に面白いなと思いました。まあ、確かに黒澤明は背が非常にやっぱり高くてですね、180前後以上あるんじゃないかなということでね、あの年代の方々、あの時代に生まれた方々の中では非常に大きいという形だったんですが、しかし極めて痩せておりましてですね、まあ父親、彼の父親も心配するぐらいね、痩せていて、常にこう常に運動しろとか、あと水泳やれとかね、そういう形で、ケアをされていたということなんですね。まあ、そして、まあ、彼はね、生まれがね、東京都品川区ということなんですね。そして絵が得意でね、子供の頃から絵が好きで、20代前半ぐらいまでは画家を目指していたということなんですね。実を言いますと、私も東京都品川区生まれでですね、そして、まあ、絵が好きでね、まあ、絵を生業としているというところがありまして、そういう部分でもね、非常にこう親近感を得たというところで、まあ、特に好きな映画監督ということなんですね。まあ、この黒澤明というのは国際的な名声のある大監督なんで、まあ、それにはね、やはりね、まあ、普段の努力とかね、訓練というものもありますが、なんといっても持って生まれた才能とかね、あるいは運の良さというものも大きく作用していたんじゃないかなというふうに思いますね。ですから、普通のね、凡人の人がですね、まあ、そういう彼のね、まあ、生活態度は何なりというようなものをね、考えてもね、まあでも所詮才能も違うし、時代も違うし、運も違うしというところがね、あるとは思うんですけど、しかしね、それでもね、普通の一般の人でもなんかこう学べるというような部分がね、このインタビューを聞いているうちに、対談とかを聞いているうちにね、感じたところがありましたんで、そこら辺のエッセンスをちょっと上げてみたいなというふうに思いました。まずね、黒澤明の特徴のね、まあ、普段のこう心がけていたという生活態度ということで言いますと、その1ということでですね、まあ、読書家であったということなんですね。若い頃から読書家でですね、ロシア文学、特にロシア文学に非常にこう傾倒していたということなんですね。まあ、あの世代的にもね、まあ、この時代の第二次世界大戦前のね、若者、戦前の若者というのはね、まあ、ロシア文学というものが非常に流行っていたりしましたね。影響を受けて、まあ、あの大きないろんな作家がね、大作家がいて、まあ、それらのものをね、たくさん読む人が多かったんですが、黒澤もその一人でね、まあ、特にね、ドストエフスキーとかね、まあ、そこら辺の深遠なるこう人間のね、心の奥底を描くような、まあ、そういう大文学ですね、そういうものに傾倒しておりまして、まあ、分厚いね、ものでも、もう何十回もよく読破したということなんですね。ドストエフスキーの白痴とかはね、後に、まあ、自分でも映画化してですね、作品として、まあ、作り上げたわけなんですけど、まあ、人間のね、まあ、真相とか奥底をえぐるようなね、そういうものにこう常にね、飢えていて、まあ、それを書籍にね、求めていたというところがね、あったということなんですね。そして、まあ、黒澤の生活態度その2ということで言いますとですね、時間を無駄にせず積み重ねるというところがあったということなんですね。
まあね、20代前半までは画家を目指していたということなんですが、比較的ね遅咲きという形でですね、遅く助監督の世界に入ったということなんですね。そしてその時にね、師匠からね、映画の世界でね最も大切なものは何か、監督になるということで最も大切なのは何かというと脚本だと。脚本をとにかくね、うまくならなくちゃいけないということを言われたらしいですね。どんどん脚本を変えていくべきだぞという形でですね、その師匠さんから言われたということなんですね。しかし助監督というのはね、非常なる激務なわけですね。もう本当に、何人かね助監督がいて、チーフ助監督という人もいればね、末端の使いっ走みたいな人もいると、基本的にはね若い人が多いという形でね、監督になる以前の職業なんで、使いっ走になるようなね若者も多く、黒澤明もその一員として入ったんですけどね、本当に何から何までね、やらなきゃいけないということですね。物を持ったり運んだりすることから、メイクの手伝いをやったりとかね、お道具の手伝いをやったり、もちろん脚本とかね、そういうものとかにも触れたりですね、あとは車の移動とか、そういうことから何までやらなきゃいけないというような状態でね、やっぱりね助監督になってしまうと、そういう日常の作業で目いっぱいになってね、ほとんどの人が脚本を書くということがなかなかできなかったということなんですね。しかしそんな中でもね、黒沢はコンスタントに脚本を描いて、それが他の監督に認められたり賞を取ったりして、そして助監督になってからね3年目でもう監督に昇進したという話なんですね。でね、このインタビューのというか対談の際でもね、どうやってそんな脚本を作るという時間を作り出したのかということを聞かれますとですね、脚本というのはね、こういう状況ではね一気に書くことはやっぱり難しいと。だからとにかくね、隙間時間をうまく使ったんだよと。寝る前とかね、ちょっと休んでる間とかね、昼飯をちょっと食べた後ね、10分とか5分でもいいからね、コツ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 書いてね、そして1日1ページでもね、半ページでもいいからね、とにかく書いて、書き進めることだと。1日1ページ書ければね、それを積み重ねれば1年間でね、300数十ページ書けるじゃないかと、その積み重ねが大切なんだよというようなことをね、言っていたということなんですね。でもう一つですね、彼の絵コンテというのは非常にね、うまくて有名でね、もちろん20代前半まで画家を目指してたということなわけで、絵心があるわけなんですが、日本のね大画家と言われている梅原龍三郎さんという人がね、彼のその絵コンテを見てね、非常に高い評価を与えたいということなんですね。そしてそれが発展して、今度パリで個展をやらないかということでね、パリで彼の絵の個展をやったり、あるいはね画集ですね、その絵コンテを画集にして出版したりという形でこうつながってきてね、若い頃の画家になりたいという夢もね、こう成し得たということなんですね。しかしね、一見ね、非常にこう多忙な映画監督と、ストレスがある映画監督がね、そんな絵なんてね、描いてる時間があるのかというようなね、こともね、聞かれたりするわけですね。それにもね、彼はこういうふうに答えてるんですね。撮影している時というのはね、朝から晩までもちろん映画を撮っているわけなんだけど、そこにもやはりね、こう隙間時間があるということなんですね。映画のスタッフっていうのはね、何十人何百人いまして、旅館とかにこうみんなでこう住んでる生活するわけですね。そうするとやはりね、お風呂というものは限りがあるからね、全員を一斉のせいで入れるわけにはいかない。やっぱり何十人かごとにね、区切って入れるという形になりますね。そうするとどうしてもね、その間30分1時間1時間半とね、食事夕食の前にね、待つ時間ができる。そこにですね、とにかくね、適当な紙に適当な画材とかをね、もうパッと買ってですね、それでそこの時間を使って書いてしまうと。そしてそれをね、積み重ねたものがね、ああやって展示会とか画集になったんだよと、いうようなことを言ってたということなんですね。ですからね、非常にやっぱりこう時間を大切にしてね、有効に使う、積み重ねていくということがうまい人だったんじゃないかなというふうに思ったわけですね。そしてですね、黒澤明の生活態度、
3つのエッセンスの中の3番目ということで言いますとですね、継続する、途中でやめないというところがありますね。まあね、戦後をかなりしてから、まあ、高度経済成長とかね、まあ映画ブームとか1950年代60年代70年になってから別ですけどね、やはり戦争直後の日本のね映画界というのは、まあ、GHQ と、まあ、アメリカ軍ですね、その検閲がね非常に大きなね影響力をあったというんですね。映画制作の際に、まあ、脚本を作ったらまずはね GHQ に見せなければいけない、そして検閲されるわけですね。その検閲もですね、まあ、理にかなったものだったらいいんですけど、まあ、役人でね、やっぱりちょっと虎の意を借りたようなね、屈折した役人みたいな人が多くてですね、非常にこう 不条理なね注文を受けたりね、まあ理不尽ななんか行いをされたりしてね、もう徹底的にこういたぶられたりね、黒で塗りつぶされたり、ここはダメだと言われたりね、あるいは没にされたりすることが非常に多かったということなんですね。それをですね、非常にやっぱ黒沢をね、まあその対談の時にもね、顔にも表してましたけど、もう苦い思いでね、腹が立つことがたびたびあったということなんですね。でも出しては没にされ、ということを繰り返したんだけどね、やはりねそこでこうくじけることなくね、脚本を出していったということになるんですね。そして、ね、ある時ねどうせダメだったという形になりそうだったんだけど、と偶然ね、そこにいた別のね一個上のですね、役人がですね、ちらりとその場所に来てですね、あいいじゃんこれ通してあげろよとか言われて、ようやくね、その企画が通るようになってデビューすることができたということなんですね。ですからね、この継続する、途中でやめないという態度は非常にね、大切だということですね。脚本を書く場合もね、どんなに苦しくても毎日やらなければいけないよというようなことをね言っておりましたね。ということでね、まあこの3つのエッセンスが黒沢のこの対談の中からね、鍵取れたわけですね。これはですね、まあ天才ではなくてもね、凡人でもこういう形でこう取り込んでいくことはできるんじゃないかなというふうに思ったわけですね。そして、この対談です、まあ後進へのメッセージということでね、まあ何か伝えることはないかという質問に対してですね、まあ黒沢はですね、映画というのはね、やはりねとにかく脚本でできている部分が非常に大きいと。ですから監督とかね、そういう人を目指す場合はですね、とにかく脚本を書くことが大切だということなんですね。そして脚本を書くということになったら毎日書かなければいけないと。で、文字を書くというのはね、基本的に正直言って誰でもねこう辛いことなんだと。まあ辛気臭い作業というかね、やっててそんなに楽しいことではないということなんですね。でもね、まあ、どんなにね、苦しくても毎日やらなければダメで、ダメになりそうな作品、つまり作っていてもね、あこの作品は先行きダメだな、いい出来になりそうもないなと思ったとしてもね、できればね最後まで続けるべきだと。打作になりそうでも最後にまで続けるべきだということを言ってましたね。一度やめるとね、そのやめ癖というものはどうしても人間にはついてしまう。だからね、このやめ癖をつけないためにもね、打作になりそうでも続けていくことが必要だよというようなことを言っていたわけなんですね。まあここでね、やめるかやめないかが映画監督になれるかどうかの分水嶺であり、まあ苦しいことをね、続ける、毎日続けてるということ自体がね大切なんだということを言ってたわけですね。あとはね、やはり読書が必要というようなことをね、まあこの大監督はね、フィルムの中、映像の中で伝えていたということになりますね。というような形ですね。まあ、助監督時代のね、まだ監督として成功してない時の黒沢が、まあ、同僚というかね、仲間でこう先輩のね助監督の方がいたんですけどね、この方のねエピソード面白いですね。まあ2人でね、2人というかそれ以外何人も助監督さんというのはいるんですけど、朝から晩までね、まあ非常に忙しい激務をこなしてね、ワイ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 みんなでやって、
で食事を食べてね、軽くちょっとお酒とかも飲んだりしてですね、さて寝ようということでね、バタンキューという形でね、まあ、眠ったということなんですね。その先輩の話なんですけどね、そこでね、夜中なんかごそごそなんかしているんでね、なんかちょっとうるさくてこう目が覚めたと。そしたらね、なんか奥の方でね、ちっちゃい光をつけて一人でね、こにょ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 なんかをやっている人間がいたということなんですね。で、後からね、分かるとそれがね、実は若き助監督時代の黒澤明でね、その時にね、まあ、どんなにね、酔っ払って、疲れて、酒飲んで帰ってきてもね、まあ、コツコツ脚本を書いていたということなんですね。まあ、その助監督もね、なんかこいつはきっとすごいやつになるんじゃないかなと、その時私は思ったよという形で術会をしていたということなんですね。ということでね、まあ黒澤明が推奨する生活態度3つのエッセンスという形でお話をさせていただきました。よろしかったらコメント、いいねなどいただけると嬉しいです。チャンネル登録なんかもしていただけるととても嬉しいと思います。以上、お付き合いいただきましてありがとうございました。では失礼します。